はい、皆さんこんにちは、流星です。3月20日春分の日ですね。だいぶ暖かくなった今日この頃ですね。いかがお過ごしでしょうか。で、今日はですね、東京とか都会についてちょっと話をしていきたいと思いますね。で、僕も昔は東京に住んでたんですけど、東京って逆に住みにくいんじゃないかなって思ったんで、このコーナーで話をしていこうと思うんですけど、東京って楽しいですか？東京に住んでて幸せですかね？なんか家賃が高いし人が多いから住みにくいと思うんですけどね。まあ確かに僕若い時に住んでたんで刺激があるから、まあ面白かったんですけど、まあ30年前とか20年前とまた時代が変わってきてるんで、今インターネットがここまで発展してきてるから買い物も簡単にできるし、わざわざ都会都心部まで行かなくてもいろんなものが買えるじゃないですか。確かに東京タワーとか、まあ、スカイツリーですよね。その名物なものはいっぱいあるんですけどね。浅草とか東京駅とかさ、六本木ヒルズとかさ、なんか歌舞伎座とか築地とかね。築地は美味しかったですけどね。築地の江戸前とかさ、仕事でちょいちょい行ってましたけどね。お吸い物とかも美味しいんですよね、出汁が出てね。だけどそういう店って別に他でも食べれますしね、まあ、新宿歌舞伎町とかね、皇居前とかね、まあ、別に皇居が近くになきゃいけないってわけでもないしね、別に行きたいとも思わないんですよね。国会議事堂とかも仕事中に遠目で見たことはありますけどね、まあ、原宿とかね。で、結局メリットも多少あると思うんですけど、デメリットがめちゃくちゃ多くないです？通勤とか家賃が高いから結局埼玉とか千葉とか神奈川から電車で1時間半とか2時間かけて通勤する人多いですよね、未だに。テレワークがまあ流行っていくと思うんですけど、2時間電車に揺られておしくらまんじゅうで夏とか汗ばんだ中で電車に乗る価値がないと思うんですよね。それだったらさ、例えば年収600万で東京に住むより年収300万で田舎に住んだ方がいいと思うんですよね。四国の、まあ、高知とか香川とかさ、あとまあ九州だったら宮崎とか鹿児島とかさ、家賃が3万円台から2万円台の家賃もありますよね、まあ、ワンルームとしてね。東京だったらワンルームでも5万円ぐらいするでしょ。まあ、確かに車がいらないっていうメリットはあるんですけど、空気も汚いですよね。東京に住んでたけどやっぱりおかしな人とかもいますよね。なんか精神的に病んだ人、まあしょうがないんだけど、都会は多いですよね。まあ東京23区で人口1000万人ぐらいいますよね。ってことは田舎の人口の、まあ、100倍ぐらい多いので、それだけ犯罪者とか頭のおかしい人が100倍いるんですよ。村に1人頭のおかしな人がいるとするじゃないですか。で、東京は100人以上頭のおかしな人がいるってことですよ。それだけ犯罪率も高いってことですよ。人が多いから犯罪者も捕まりにくい、目立ちにくいってことで犯罪をするんですよ。絶対そういう心理が働くと思うんですよ。だから東京で犯罪を犯すんですよ、金目のものが多いから。だから東京って怖いと思うんですよね。いや、っていうか都市って一見華やかで住みやすいように見えるけど、結局お金を搾取されるし犯罪率が高いから実際住みにくいと思うんですよね。車上荒らしとか当たり前のようにあるでしょ。で、暴力団もいるしさ、田舎の方が住みやすいし体にいいと思うんですよね。健康にいいし精神的にも落ち着きますからね。ご飯も美味しいしね。で、排気ガスも少ないから空気がきれいで、マイナスイオンも豊かなんで、かなり人間らしい、動物らしい生き方ができるという感じがしますけどね。東京はかなり狭いですよね。しかも共部屋なのかな、同じ6畳でもなんか東京の6畳ってなんか狭いですよね。住んでたことあるからわかるんですけど、なんかね、うさぎ小屋ですよね。何が楽しいのかな、なんで東京に住んでるんですかね。まあ会社命令で転勤で東京に住んでる人もいると思うんですけどね。いやいやね、あるいは江戸っ子の人たちはまあ自分たちのふるさとが東京だから、まあ住んでるのはまあそれはいいと思うんですけど、一番よくわかんないのが田舎からわざわざ出てくる人ですよね。わざわざ自分たちの住んでるところがあるのにわざわざ出てくる、
まあ、田舎から出るっていうのは、一つはやっぱり部落とか集落から出るっていう、出たいっていう気持ちはまあわからないでもないですけどね。だけどずっと東京に住んでいくとお金がなくなると思うんですよね。通勤時間もかかる、人が多い、あと排気ガスが充満してるから体に悪いですよね。で犯罪も起きやすいですよね。でテロとかテロリストがまずターゲットにするのは東京じゃないですか。東京とか大阪とか地下鉄サリンとかも怖かったですよね。僕も地下鉄乗ってたんで営団とか都営線とかよく利用してましたから、気が気じゃなかったですよ。下手したら死んでたかもわかんないですからね。怖いですよね。なんかね、テロリストのターゲットにされるのが東京ですよ。結局戦争とかも始まれば東京ターゲットにされますよね。そらだって全国の10分の1の人口があの狭い中に集約されてるから、爆弾をそら落としますよ、東京大空襲。だからリスクが高いですよね。田舎に住んだ方が絶対いいと思うんですよね。まあ過疎地はちょっとあれだけどさ、インフラが整わないからさ、ある程度インフラが整った人口10万人ぐらいの町に住むのが一番いいと思うんですよね。賢いですよねっていう感じですよね。東京に住む理由がよくわかんないですよね。なんで住むんでしょうね。いや、あわよくばチャンスがあれば疎開した方がいいと思うんですよね。まあ会社命令で転勤でやむを得ず住んでる方もいらっしゃると思うんですけど、理解できないね。全然理解できないね。あの満員電車もなんとかすればいいのにね。なんかタイムシフトとかさ、シフトすればいいんですよね。早番遅番とかさ、3交代ぐらいでさ、ずらしていけばいいのにね。でまた休みの日は交通渋滞とかさ、高速道路が渋滞するんですよね。みんな同じ時期に同じ場所に同じ人たちが移動するから。だからまあ我々自営業者っていうか、平日時間を作れる人は平日遊びに行くんですけどね。だから大変ですよね。なんでわざわざそういう働き蜂のような生活を送って、休みの日も働き蜂が一斉に同じ花畑に群がるんですよね。密集して、でおしくらまんじゅう状態。これもかわいそうというか大変ですよね。まあほどほどにした方がいいと思いますよ。ということで終わりたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。